2024年9月12日巨人戦、天王山となったカードで3戦3敗となった一戦直後のファンの反応まとめです。去年の阪神にも今年の巨人相手にも受け身だよな。感情がなくなりました。はいはい、もう終わり。チャンス作っても点取れない。おとなしく3位目指そう。もう優勝のことなんて金輪際考えなくていいから、せめておもろい試合してな。君らにはそれ以上のこと望む気にはなれないわ。まだ巨人にマジック点灯していない。明日からの奇跡の19連勝で大逆転優勝。今度こそ終わりやな。勝ちに対する執念がまるで違う。守備の硬さとベンチの明るさだけがこのチームの取り柄だったのに、それすら崩壊してるからな。まあ A クラス残れたらいいんちゃう、知らんけど。勝負弱さがめちゃくちゃ出てるな。末金は本当に変化球が弱すぎる。チャンスを潰しすぎだね。でも末金以外の打線は正直調子上がってきてるから、末金と投手陣が最後の踏ん張りを見なしてくれたらまだワンチャンあるかもね。諦めたくないけど、今日の一敗は本当に痛い。ここからの下克上に期待しよう。まあここで急に悪い流れを断ち切れるようなら、昨日の試合も勝ってるよ。巨人もカード前に1勝しかできてなかった松田戦がまさかボーナスステージだとは思わなかっただろうな。ワンアウト満塁で三振。もう終わり。もともと終わってるチームを新井と藤井がここまで連れてきたんだろう。今は不満しかないけど、ここまで来たならもう信じるしかないわ。一つずつ勝っていけ。急に短期決戦みたいな戦い方をする新井が悪い。ベンチが終始おつやモードだったからな。雰囲気からして勝てるわけないわ。この3連戦マジで現地ファンに返金してもいいレベルでひどかったわ。今までの投手への負担やプレッシャーが溢れ出た3連戦やったな。大谷と本塁打争いしてるチームなんやから、そりゃ投手への負担でかすぎや。巨人戦まだ3試合残ってるし、得意のヤクルト戦は7試合も残ってる。まだ全然わからんよ。